カマイルカは、クジラモカハクジラアモクマイルカかカマイルカ族に属するイルカである。北、太平洋に生息する唯一のカマイルカ族である。カマイルカという名前は、背びれの形が草などを刈るカマに似ていることに由来する。カマイルカは、南太平洋に住むハラジロカマイルカに非常によく似ている。一部の研究者はカマイルカとハラジロカマイルカは、同じ種であるという説を唱えている。 近年、チプリアーノは遺伝子解析によって、約200万年前に2つの種に分かれたとし、この説を否定している。一般的には異なる種とされている。カマイルカの代表は、白と黒と灰色の3色からなる。顎、喉、腹はクリームがかった白である。口、胸びれ、背中、背びれ、尾びれは黒である。側面と目の上から背びれの下にかけては、 明るい灰色である。目の周囲は濃い灰色の輪になっている。オスは体長2.5メートル、体重200キログラム。メスは体長2.3メートル、体重150キログラムほどになる。腹ジロカマイルカよりも若干大きい。メスは7年で生成熟する。妊娠期間は1年である。寿命は40年かそれ以上であると考えられている。 カマイルカは非常に活発で北、太平洋における他の種類のイルカやクジラと一緒に泳ぐことがある。人間が乗るボートなどに近づいてくることも多い。通常は90頭ほどの群を作って行動するが3000頭以上もの大きな群が観察されたこともある。主食はイワシ、タラ、アンチョビ、ニシン、サケなどの魚やイカである。カマイルカの生息域は 太平洋北半の艦隊から温帯にかけての古上の海域である。生息域の南限は、西側は南シナ海、東側はバハカ,カリフォルニア半島である。日本海やオホーツク海、ベーリング海で見られることもある。日本近海では、 道の区湾に餌となるイワシなどを追って回遊してくるカマイルカを観光に活用する取り組みが進んでいる。回遊する群もいるらしく、冬はカリフォルニア州沖にいるが、夏になるともっと北のオレゴン州やワシントン州沖に移動する。一年を通して海岸から離れた深い海域を好む。全生息数は100万頭程度とされている。ただし、カマイルカは、 離れている船に近づいてくることがあるので、サンプリングによって正確に見積もることが困難である。1993年に国連が特定の漁網を禁止するまでは多くのカマイルカが流し網によって混獲された。日本では低地網に迷い込む個体もあり、水族館で飼育される事例が多い。また、飼育下における繁殖は難しいとされる。日本においては、 半導イルカと並び水族館などで数多く飼育されている。東北以北においては多く飼育される。繁殖は海遊館や鴨川シーワールド、名古屋港水族館などがある。また、の戸島臨海公園水族館で飼育される。ラナンは人工尾びれをつけた初のカマイルカである。道のクワンイルカを観光、教育活用遊覧船観測やビーチ整備も、 日本経済新聞長官2017年5月15日。2017年5月15日閲覧。カマイルカの赤ちゃん公開機の先マリンワールド。 神戸新聞 NEXT,http コロンスラッシュスラッシュ w w w k o b n p c o j p スラッシュニューススラッシュタジマスラッシュ201608スラッシュ 0009406114.html2016 年8月28日閲覧人口ビレで元気に及ぶイルカのラナン石川のニュース。北国。 富山新聞ホームページ。オリジナルの2010年3月26日時点におけるアーカイブ。 https://web.archive.org/.web/.20100326123238/.http://www.hokkoku.co.jp/.subpage/.h20100320104.htm2013 年5月11日月ラン ありがとうございます。